モンゴルの奥地でメダカ族とクリカン4匹が出会った。あれ日本昔話と一緒だ。オラもう腹いっぺーだ。一緒だ一緒だった。はい、メダ家族です。こんにちは。いつもご視聴誠にありがとうございます。今日はちょっとトーンを高めにしてみました。なんだかね、この高めの方がいいらしいんで、低いとやっぱり、あ、待って、戻ってきた、ちょっと待って、高めの方がいいらしいんですね。はいはい、これでいきましょう。じゃあ、なんだ、クリカン、今日はねクリカンなんですけど、はい、いろんな角度、光の強さやってみました。撮影してみました。話は変わるんですけど、品評会が近づいてきたんですけど、メダカがいなくて出す、それでまあね、悩んでるんですけど、どうだろう、いないわ、本当いなくて、一匹いないだろうな、一匹いればいいかなっていう、そういう感じ。いやーねー、難しいわ。あと3年ぐらいダメかもしれないですね。で、品評会行っていろいろなメダカが出てくるじゃないですか。それでその中にはまあ一部の人ですけど、購入して自分が育て、まあ一から育ててはなくて購入してとか、それをまあ少しは育ててるとは思うんですけど、そこから持ってくる方などもいますね。ただそれはね、面白いのかなと思って、まあでも面白いか、それはそれで、でも賞を取った時面白いのかもしれないですけどね、それがダメだというあれもないんで、決まりもないので、中にはそういう方もおられます。で、自分はそれはしないんですけど、でもダメか、絶対ダメかと言われたら、例えば競馬の、競走馬なんかはそうじゃないですかね、生産牧場があって、そこから調教、調教していくまでセリン出したりとかあるんで、そう考えるとそういうやり方もありなのかなと。ただ、まあ一回ぐらいは産ませて、その産ませた子供を育てて出すぐらいはしないと、私の場合は面白くないな。まあただ買ってそのまま横流しで出す、出品するっていうのは、まあ目利きといえば目利きですけどね、そこはもうすごいなと思います。賞を取るようなメダカを探してくるんだから、それは本当すごいと思う。そういうメダカを見る技術というか力はあるんだと思いますね。はい、ちょっと今日はそういう品評会のお話、あとはですね、今日はメダカをいろいろな場所で撮ったんですけど、まあそれをあとは無言で見ていただきたいなと。喋るのがね、なんかね、ちょっと時間もなくてすみません。未完成だなこれ。はい、じゃあそんな感じで
あとは残り見ていただければ嬉しいです。はい、ご視聴誠にありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いいたします。ではメダカ族でした。ぴよよん。